子どもと学ぶ日光上人の生涯第3回後継の道。門下たちが激しくいじめられた厚原の法難から3年。ある日、日蓮大聖人様は立正安国論などを講義されます。大聖人様は、私の高専ルフの戦いのすべてを正しく未来に受け継いでいくのだと、仏法が永遠に未来へと伝わっていくよう日光上人に託されました。同じ頃、大聖人様は弟子の中心者として日光上人をはじめ6人を決められました。それから数日後、大聖人様は武蔵の国池上の地で静かに息を引き取られました。大聖人様のお心を継いで仏法をさらに広めよう。大聖人様から高専ルフの未来を託された日光上人は、大聖人様が亡くなられた後も心の中で大聖人様と語らいながら正しい弟子の道を歩み続けます。仲間を励まして仏法の教えを広めたり、幕府に思想の誤りを正す手紙を送ったりするなど、全力で人々の幸福のために行動したのです。大聖人様の書かれたお手紙や論文を各地から集めて御書と呼んで大切にし、門下が学べるようにしたのも日光上人でした。また日光上人が手紙を送る時には、日蓮の弟子日光と書くなど、大聖人様の弟子としての誇りに満ちあふれていました。このように日光上人が大聖人様のお心を受け継いだ一方で、弟子の中心者になったはずの他の5人は大聖人様のお心から離れていきました。ある者は幕府から苦しめられるのを恐れて、大聖人様の弟子と名乗らずに天台の弟子と名乗りました。ある者は大聖人様が漢字の読めない弟子のために、あえてひらがなを使ってお手紙を送られていたのに、ひらがなで書かれたお手紙は恥ずかしいものであるとして焼き捨ててしまったのです。この5人のように、正しい仏法と師匠を見失ったものを出さないよう、日光上人は後に続く弟子たちの育成に力を入れていきます。亡くなる直前には、他の人が迷わないように5人の誤りと大聖人様の弟子としての正しい振る舞いについて残しました。その中で日光上人は力の限り仏法を語り抜き、広めていきなさいと訴え、真実の弟子としての生き方を教えています。多くの大聖人様の弟子は日光上人のその教えを心に刻んで、
さらに仏法を広めていきました。13歳で大聖人様に出会い、88歳で亡くなるまで弟子としてまっすぐに生き抜いた日光聖人の生涯は、輝く後継の弟子の模範の道となったのです。